台風7号、8号ダブル台風下の中にありまして、雨漏り調査をさせていただきました。1階の雨漏りはこちら見ていただいているステンレス製の笠木の、タレの部分ですね。タレの部分が壁面に入り込んでて、でタレの部分はこのストロー状になってますのでね、今指で押さえてますけど、それが、このストロー状の部分から雨水が花瓶に侵入していっている状況でございます。これを改善すれば1階の雨漏りは治ります。はい、それで2階の雨漏りなんですけど、今ご覧いただいているこのドレンの部分ですね、ここに飛んできた、お箸の袋のカスとか、あとビニールがありました。あとは葉っぱですね。こういったゴミが詰まりますと、どうしてもこのドブ谷っていうのは頂点で防水してませんのでね、水が溜まりすぎるとオーバーフローを起こしてしまうっていう現象になります。はい、けどこうやって掃除をすれば、掃除するだけで雨漏りは治りますので、どうぞご安心ください。ありがとうございます。失礼します。